どうもブラガバリーズです。12月9日木曜日、渋谷クラブクワトロにおいて、エンケンさん、はい、遠藤憲治、満足できるかな50周年記念、はい、満足できるかな50周年記念、大井エンケンちゃんとやってるよ、はい、ね、タイトルで近づいてきましたね、はい、久しぶりの、まあ、エンケン祭りと言ってもおかしくね、過言じゃないメンツが集まってて、はい、やらせてもらってる。で今回も、我々フラワーカンパニーズ、出演させてもらうわけですが、はい、今回はね、まあ満足できるから、うんうん、50周年記念、発売から50周年ということで、満足できるかな、まあ多分全曲いろんなアーティストがやって、まあ、それプラスなんかいろいろあるみたいなんですけど、まあ、僕らもそこから何曲かやらせてもらって、今回ちょっとね、なんかサニーデーとなんかが俺たちで何かやるっていう話もあるし、ちょっといろいろバラッと出る可能性もあるから、ね、だから最初から最後のやつ、うん、まあ、何がどうなるかはちょっともう本番見ていただいて、まあそれはもうね、エンケンさんのライブってそういうもんだと思うから、エンケンさんもね、ほんと残念ながら不在なんですけど、うん、まあ、そこの魂は、うん、受け継いでいるつもりで僕たちもいるので、うん、はい、そんな感じでやれるとはい、ぜひ、楽しみにしていただきたいと思います。本当にぜひぜひ、もうちょっとね、コロナもちょっと落ち着いてきたから今、はい、そうだね、なるべく来られる方は来てほしいですね、はい、というわけで、はい、会場でお会いしましょう。はい、フラワーカンパニーズでした。